かけん顔だな。どこの所属の魔法使いだ？ああ、そういえば本部から通知が来ていたな。抜群の素質を持つ新人が入ってくると。私の名はバロン。トルリッカの魔導士ギルドで長を務めているものだ。まずはお前の名前を教えてくれるか？魔法使いらしい良い名だな。では次にお前の魔力の源となる第一の精霊をギルドから支給しよう。お前の強力な味方となる精霊だ。慎重に選べよ。心は決まったようだな。この他にも4体の精霊を手配しておいた。何か質問はあるか？では以上で魔導士ギルドへの登録は完了だ。当分の間はギルド所属のベテランについて魔法の基礎を学んでもらうことになる。確かお前の師匠はいや、失礼。お前の師匠の話だが、中央広場で落ち合うようにこちらから連絡を入れておく。変わり者だが腕は確かだ。励めよ、新人。はじめまして。君が魔導士ギルド期待の新人さん？いい目をしてるね。それにとても強い精霊の力を感じるよ。私はウィズ。一応君の師匠ってことになってるの。魔導士ランクはどうだっていいか、そんなこと。君も興味ないだろうし。ちょっとこそばゆいね。ウィズでいいよ。よろしくね。さあ、それじゃあ早速魔導士ギルドの依頼、クエストを受けに行こう。魔導士ギルドには町の人たちからいろんな魔物退治や魔導書の解析みたいな私たちにしかできない仕事も多いけど、中には街道の掃除やら学校の手伝いやら変わり種の依頼もあったりするんだ。魔法使いは人々の奉仕者たれとか偉い人が言ってたけど、要するに使いっ走りだよね。それはさておき、まず君は訓練からだね。張り切っていってみよう。クエストを手助けしてくれる魔法使いを選んでね。助っ人は君の精霊が倒れた時に駆けつけてくれ、いざって時に心強い味方になってくれるよ。さてと、まずは私たち魔法使いは英知の扉、カードを使って異界から精霊を呼び出すの。呼び出すために必要な条件は2つあって、1つは
はじめに選択するパネルの属性がカードの属性と同じになっていること。もう一つは精霊の呼びかけに正しく答えてこの世界へと導いてあげること。ということで習うより慣れよって言うし、怖がらずにやってみよう。無事に初戦は突破できたみたいだね。次は属性相性についてだよ。精霊には火、水、雷の3属性があって、それぞれに相性があるの。火は雷に、水は火に、雷は水に強いの。属性相性が噛み合うと抜群の威力で攻撃できるけど、失敗すると威力が下がるから注意してね。ちなみにパネル選択画面で自分の精霊を敵の精霊にスライドさせるとターゲットを選べるの。ちょっと上級テクニックだけど慣れてきたら使ってみてね。それじゃ第2戦も張り切っていこう。スペシャルスキル発動までには試しに訓練お疲れ様。なかなか筋がいいみたいだね。